かつて世界は戦いの絶えない戦国時代だった。一国一里というシステムはまだなく、忍びの組織は一族単位の武装集団でしかなかった。戦乱の世で物を言うのは力。内派一族はズヌカダチャクラと車輪難を有した戦闘一族として各国に知れ渡っていった。そして内派と双璧をなす最強と呼ばれた森の千住一族、その長で忍び世界の頂点と言われた千住柱間。内派と千住二つの一族は幾度となく戦った。しかし果てることのない戦いの末に待つ者は一族の滅亡。そう考えた内派と千住一族は対立の立場から一転、手を取り合い新たな組織を作り上げた。それが後の木の葉隠れの里となる。だが所詮内派と千住は水と油、交わることなどできはしない。それが分からぬ連中に裏切られた内派マダラは里を抜けた。そしてマダラは復讐者となり木の葉隠れの里に戦いを挑んだ。